デーブ大久保チャンネル始まりました。なんかね、はい、最初始めた頃に俺が長嶋さん監督にブーちゃんって言われてから、うん、ブーチャンネルにしたらってやつがいた。おーかわいい。高木ブーさんかもしんないじゃんした今日はね、はい、ドラフトにかかるまでとか、うん、はい、かかってから意外に分かんないと思うんだけど、わかんないでしょ。聞きたいです。実はスカウトって、はい、俺たちが高校の時はわかんないよ。俺された側だから。俺編成部っていうプロ担当のスカウトもやったんだけど、はい、下手したら小学校から見てるから、うん、すごい子いるっていう。小学校から、うん、ライオンズのスカウトの人たちの基本は根本管理部長の教えは、太田拓司さんっていう必殺仕事人って言われてライオンズのすごいバッターいたんだけど、太田さんが大英行って引退される時にスカウトをやったんだって。さあ根本さんがもうその時は大英にいたのね。で、おい太田と原っぱ行って寝っ転がって草野球見てこいって、それがスカウトの基本だって言われたんだ。だからもうゴロンとして見てて、はい、そういうもうフラットな気持ちで見て、うん、悪いプレーすんなとかぐらいから始まるっていう。だから小学校のとこからもう見られてるって、プロは見てますよっていうのはみんな思ってた方がいい。そういう意識で、うん、で結局ドラフトだから関係ないじゃん、指名されなきゃって。そうじゃない、うん、やっぱりちゃんと誠意を見せとかないと拒否されても困るから、うん、あそうですね、球団側はだからやっぱり誠意を見せてくれてるし、ちゃんと見てるっていうのがあって。で俺の場合は豊田康光さんって水戸ションにね先輩で、西鉄ライオンズって昔すごい稲尾さんって人が投げて、豊田康光さんとか大下さんとか中西さんってすごい時代があったの。その時の先輩が水戸署の先輩で、プロ野球ニュースの先輩だったのね、はい、で俺が高校生の時に豊田さんがね一回グラウンドに顔出してくれたことがあって、で先輩にみんな我々後輩が挨拶するっていう。その時に豊田さんが広川監督に、あのうちの高校の後輩にあのいいバッター行くから見出して聞いてみたらって。茨城弁ですか今の。少しはい言ったらしい、はい、したっけなんて、はい、そうしたらってことなんだけど、はいはい、まあ、さ本当にスカウト来たの初めての、はい、なんで分かったかっていうと、うん、俺その日熱出しててキャプテンだったんだけど、はい、グラウンド整備を指示だけしてたの、うん、そしたら監督がすぐバッティングゲージ用意しろって、どこもちょっと用意しろって、お前バッティングするぞって。珍しく熱出してこんな震えてんのに、はい、何やんだと思ったら、うん、ライオンズのスカウト来たからちょっとバッティング見せろって。質問すぐない冷めたね。よっしゃーですか。しゃーみたいな。さすが。でうちらセンターまではライトからセンターまではこう校舎のネットがあるんだけど、レフトはサッカー部と共有だから、はい、うん、試合の時にネット置いていくわけ。これ今日勝てると思ったらネットすっげえ近く見えんなと思ったら、何人かプロに送ってる監督だからネット前にしたんだって。すごい作戦。パパ超えるよ。うん、で絶好調だったの。で、うん、もう今だから逃げるけど、はい、その時に俺スカウトの人に言われたの、もうお前絶対取ると、うん、1日見ただけだよ、はい、うちが取るからもうホームラン打つのやめなさいって言われたの。そんなこと言われるんですか。試合でうちが打つのはやめなさい。だって35年前の話だからさ、はい、そういう今そんなの絶対できない。そんなこと、うん、だって触れ合っちゃいけない。情報は伝えていいのよ、監督とか部長が、うん、今選手はこういうコンディションですよとか、うん、っていうのがいいの。野球の指導しちゃいけないんだけど、うん、まあ、そういう時代だったのね、はい。でもライオンズってこう隠し玉みたいなのを取ってくるのが得意って言われてて、うん、誰こいつみたいなの。渡辺富美男ってのがキュアラと同級生で俺に1個したんだけど、猪野商業でさ、はい、バンバンキュアラの三振取ってすごいピッチャーがいたの。でも肘手術したっつって全球団に遅れが出たんだって、うん、もうダメだって肘が使い物にならないって。傷見たらこのぐらいしかないっていう切り傷かっていうだからわざと傷手術させたんじゃねえかって言われるぐらい、その根本さんって人が寝技師って言われたわけ。その真実も分かんないのよ、はいはい。でだけどうちの監督が高校にプロに送ってるから、うん、それまで木のバットでプロと同じバットで金属じゃなくて目立とうとしてたっていうか、プロ意識してたの、うん、超仕込んでさ、はい。だから監督はもう大久保って今日からあの金属バット使えって日本記録目指せって、前の年の藤尾さんって人がいいんだけど49号っていうのはそれ越しちゃえっていうところから金属バット使い出したら、それはもうキーはちょっと打ち損ねたら止まらないけど、金属が打ち損ねても入っていっちゃうから、はい、で日本記録を作ったの。それはもう情報が入ってくるわけ、はい、でその部長と球団側を話するわけ、はい、そしたらあの部長が大久保ってあのライオンズは広沢行くと、その子明治大学からヤクルト入った人なんだけど、うん、でおめがあの広沢が外れたらおめが外れ1位で行くって言ってから、でライオンズは1球団だって、もしその間にどっか1位で引っ掛けちゃったら、うん、もうそこ散った方がいいって言ってくれてんだなって。広沢強豪になるから大丈夫だったと思うぞなんて部長が言ってくれてたの、うん、はい。でさ、なんか記者会見とかあるじゃない、ドラフト1位って、ね、うん、俺はそれがあんのかと思って、普通にまあドラフトの日も学校行くじゃない、はい、記者も誰もいないの。えあれドラフト1位って俺ガセネタと思って、 APFL かなみたいな、うん、誰もいないぞって。で普通に授業受けてて、はい、でもドラフト会議が始まりましたって言ったら、うん、俺らの担任が体育の先生なの、はい、
はい、関口先生っつって、うん、はい、大久保来いっつって共感数もうどうだよ、まあ、授業なんか受けてねえの、何今日は珍しくお前机に座ってんだって、うん、俺と共感数行くぞって体育共感数行ったの、体育館のドラフト始まるって、記者がいないのよまだ、うん、あれ先生これ俺ドラフトかかんないんじゃないですかって、だからあんなか安倍先生部長ね、はい、かかるって言ってたぞなって言ったら、ちょっと持ってたら玄関ってすぐ後ろから記者を日本会館っていう合宿所にみんなをもう入れてたんだって。あ、はい、俺は見えてないわけよそれが、うんうんうん、だからやっぱ広沢さんが行って、うん、ラウンズは広沢さんが行った、うん、で強豪になった、くじ引いたらヤクルトがバーってやったわけ、うん、その時に先生がおめでとうって、おめでとう絶対おめでとうって言うわけ、おめでとうこの後ハズレ1番って言うから、いや分かんないでしょなんて記者もいないんだからっていないと思ってたからまだ、ね、ダメだねよって言ったら、はい、西武ライオンズ水戸商業パンチョ磯さんなんだけど18歳みたいな、したでも記者がいないんだから俺らのこれ来てくんなかったですねなんて。でもそのドラフトの前の日にもう一個あった事件が、はい、何ですか、3年1組の大久保くん、うん、はい、3年1組の大久保くん校長室へ式へ来てくださいって放送が流れたの、校内放送、はい、みんながこれなんかやったのけって大変だパスタドラフトなのにって、うん、やって名何にもって、うんうん、なんで呼び出されたんだよってなって校長室へ恐ろ恐ろ行ったら校長先生、野球部の部長、担任の先生がいきなり立ったの、俺パンチパーマだったからいかついですね思って俺が金出すから一緒に床屋行ってくれって担任に頼まれてはい、面白い、そんでいや先生なめられちゃいますよって、うん、今の GM ね、渡辺 GM、はい、あの渡辺佐野もこんなとっぽい頭して、うん、カラーしねえで不良ってなっちゃった、あれうちの学校的には困んだよって、そっか、いやいいじゃないですか、かっこいいっすよあれぐらいじゃなくちゃなめられちゃうからって言ったんだけど、はい、結局スポーツ狩りされて、うん、でカラーもつけろって、カラー持っての先生、はい、学ランの先生って、うん、カラーって俺やったことないし、それだけ勘弁してくれって、うん、ボタンも閉めっから上までって、はい、でカラーはやめさせてもらったの、あそこを免れたんですねで先生と一緒に全然金出してくれてさ、床、うん、屋でスポーツ狩りして角刈り、ドラフトやったの、はい、でもそしたらもう実家帰ったら大騒ぎだもん、うん、みんな集まっちゃって町長まで来て、はいどんちゃん詐欺してんの、はいはい、スカウトも来て、うん、提示もあるわけ、その後に仮契約って言って、うん、お母さん4000万ですと、お母さん年俸は360万いかがですかって言われたから、僕らももう十分ですと、私は皿洗いしてでも4000万用意しろったら、私は皿洗いしてでも4000万お宅に払ってでも入れてあげたいんだと、それもらえんだからもう微対値もいりませんって、だから大久保君君はどうだって言うから、このお金どうすんだって言うから、いやこのお金は母ちゃんにあげますと、これどこじゃないこと母ちゃんには世話になったと俺は思ってんですって言ったら、向こうが感動してくれてスカウトが号泣しだして、うわ浦田さんってその人名物スカウトだったの、はい、そしたらなぜか500万上がっちゃったのってすごいですねそれも、4500万だったの、はい、そこで本契約っていくわけ、うん、入団発表の時に本当の契約するの、はい、サンシャインプリンスだったの頃、池袋の、あ、そこ球団事務所があったの、うんうん、そしたらさスカウトの人がさ、おふくろが実印とか持ってくるわけだ、うん、そしたらお母さんってこんな大きな契約、うん、緊張するでしょうから、うん、まあ、リラックスしてくださいねって、うん、何の悪気もないんだよ、はい、やっぱりリラックスさせてくれると思ったんじゃない、うん、俺家の母ちゃん何って、うん、私は土下屋の営業やって何千万の契約が年中やってんだって、母子家庭で土下屋の営業で育ててきたのに舐めたこと言ってたねっていうの、母ちゃん怒って球団の人やめて母ちゃんも本当やめて何言ってやんだって、お母さんすいませんすいませんって、こんなんでお前ブルってなきゃあんめえって何言ってやんだよ、全然悪魔だってかっこいいですね、うん、お母さんね、それで、うん、ツイッターもそれ一回入れたんだけど、はい、その後日談もあるわけよ、おお知りたい、そしたらその後に本契約した時に半額くれんの契約金のうち、ですね、で2月1日に野球ができる軽く、うん、例えば事故に遭っちゃって肘が壊れちゃったとかだともらえないわけ、はい、保険かけてる向こうも、うん、で2月1日にキャンプインしたら振り込まれるって決まったら、そのね本契約から2月まで母ちゃんめちゃめちゃ優しかったもん平本は送ってってやるかなんて学校わかりやすいですね、もう怪我させないようにしてんなと思って、ほんで平本はってお前がくれだってたって母ちゃんギリありで掴んだかんなって、うん、金はなんかねある時、うん、俺ん家の前に大型バスが来たんだよな近くに、はい、母ちゃんどこ行くのって言ったら、うん、お前が背番号45で決まったから、うん、45に知り合い集めて今から鬼怒川観光ホテル2泊3日で行ってくからって横連れてっちゃったの、あとね俺が小さい時に宝石屋さんで指輪を店員さんに
これ1日いくら貯めたら何年でこれが買えんだって質問したのは覚えてんの。へ、答えは覚えてないよ。はい、そしたらなんかそれを突然持ち出してきて、うん、平本ってお前がずっと言ってくれてた言葉なんだと、うん、あの指輪を買ってくれるって言ってたんだぞと、うん、買わねえバジガーだっぺと、うん、買っちゃったのその指輪かかっちゃったで、はい、お前が結婚した時には、うん、奥さんにあげんだから、うん、心配すんだね、まだ母ちゃん持ってくからあれその話どこ行っちゃったんだろうすごくないねえ、でももう宝物ですよね。でさ、ね、プロ入って2年目、3年目だ。3年終わった時に、はい、平本って町の保有地、うん、坪17万8000円で売り出したんだって、160坪、うん、その抽選に当たっちゃったんだよって、はい、それ買わなきゃバチが当たったっていうの、何のバチだっぺだもん俺ら、はい、買えって言われて、はい、いや課長俺土地いんねよってそんなだって月いくら払うのそれ、うん、計算してたの課長、なんとか金利ってのがあって、うん、20万で済むからってちょっと待ってって月5手取りだと40万か50万しかない人が20万ローン組んじゃったで、かっちゃんってそれ契約金で買えばいいかっぺよって言ったの、うん、それで買えない俺いんねよってバカこういう時使うんだ伊豆まであると思うな親と金って言ったからそのローンを組ん で、うん、で月から貧乏生活が始まった。半分ですもんね。もう月2万円の小遣いだったんだから。あ、セーブの時ですか。そうだよ。あ、お小遣い制っていうのは自分で決めた。結婚したからもうその時。あ、そっかそっかそっか。子供も生まれちゃったしさ、はい、生まれるし俺が使える金は2万しかなかった。そのローンに20万ぐらい払ってたから毎月、最近だよ会社終わったのやっと。でも良かったのは、うん、ライオンズをそのコーチの時にクビになった時にその土地を売って、うん、当座をしのげた。じゃあもう子孫だったわけですね。でも、うん、なんか知らないけど、うん、平本ってその土地だって、うん、母ちゃんがいろいろやって買ったんだと、だから知り合いが500万ぐらいもらえる権利があるって言うんだけどどうなんだって言うからやったの500万ですね。お母さん営業職やっぱり向いてるんですかね。向いてるのかな。この交渉力というかすごいですね。何十年もかけて払ったローンのさ、うんね、やっと売れたけどそんな買った値段で売れてないで全然安く売ってんだよ、うん、半額ぐらいで、はい、でも500万はちゃんと手数料で取られた大久保由美子カンパニーにそういう母ちゃんだな。まあ、ドラフトってね、そういう、うん、まあ、各家ってそういうドラマがあるんじゃない。うーん、社会人になっても金の価値が分かってる人たちは自分でもらってとかもあるし、うん、貯金しといて野球終わった時に親がくれるとこもあるし、はい、うちは一切なくなってた。それがドラフトと契約金の話だね。いや、なかなかそういう話も聞き換えないので、そうそうそう、面白いですね。面白いよな。特に俺家の母ちゃんはな、うん、玉毛から今度癒しやるよ。ね、ぜひあの特別ゲストで、あのね、俺の母ちゃんの特徴言おうか、はい、外面世界チャンピオンだから。おお、もうさ、あいちゃんらあたり行ってみな、はい、テーマさんと今番組やってますなんつって、はぁ、あんにゃがんにゃ、何飲むんだ、あれ何食うか、何食うな、辻取ったって、マジマジ全部俺からの金だから覚えておいてそうですね、後からデイブさんに最大のお礼を言わないと、そう、はい、いけないですね。そうそうそう、そんなまっすぐな人生じゃないからね。うん、お話もこれからしゃべれーとかってやられたタイプとか何もやってないですよなんつってそんなお話も出てきつつやっていきましょう。はい、まだまだチャンネル続きますので、そうしてください。はい、ぜひ毎日更新してますので、はい、皆さんぜひご覧ください。お願いします。今日もありがとうございました。